ディアスポラグローバルアチェ設立を記念したフォーラムの開催、誠におめでとうございます。アチェでは地震やその後の津波により被災したことで、アチェを離れて暮らすことを余儀なくされた方々も多くいらっしゃると思います。このような中で、ディアスポラグローバルアチェがさまざまな背景を持ったアチェにつながりを持つ世界中の方々を橋渡しし、さらには今後のアチェの発展に貢献されることを期待しております。2004年12月26日、インドネシアのスマトラ島アチェ州沖で発生した大地震と大規模な津波は、インド洋沿岸諸国や遠くアフリカにおいても被害をもたらし、もちろんインドネシアにおいてもアチェを中心に甚大な被害をもたらしました。この未曾有の大災害に対し、日本国政府は発災後すぐに開催された ASEAN 臨時首脳会議において、資金、知見、人的貢献の3つの点で最大限の支援を行うことを表明しました。即座に自衛隊などの国際緊急援助隊を現地へ派遣したほか、緊急援助物資や緊急無償資金協力の供与を行い、復興に役立ててもらうことなど、さまざまな支援を実施してまいりました。具体的には、復興を加速させるための無償資金協力により、道路などの公共インフラや学校・病院の建設、さらには津波避難タワーの建設など、さまざまな分野のインフラ整備を支援し、復興の加速化に貢献してまいりました。日本が支援した津波避難タワーは、現在も11月5日の世界津波の日に合わせた避難訓練において活用されていると伺っております。避難訓練などの啓発活動は非常に重要です。日本も津波被害国として津波啓発や記憶を後世に受け継いでいく取り組みとして、世界津波の日高校生サミットを毎年日本で開催しています。残念ながら昨年と今年はコロナの影響で開催できておりませんが、2016年から2019年までの4年間で33名のアチェの高校生を日本に招待し、世界中の高校生と津波啓発などに関する意見交換を行う取り組みを実施してきました。今ではその同窓生たちが先ほど述べた避難訓練においてアドバイスを行うなど、世代と世代をつなぐ取り組みが行われていると聞いております。日本も東日本大震災から今年で10年が経ちました。震災に際し、インドネシアを含む世界中からの支援の手が差し伸べられたことには、私自身決して忘れられません。お互いに災害の経験を共有する国同士、今後も防災分野における協力を進めていきたいと考えております。最後になりますが、ディアスポラグローバルアチェがアチェを中心にした防災教育や津波啓発、さらにはアチェにとどまらない防災プラットフォームとして役割を果たしていることを記念し、私からのメッセージとさせていただきます。ありがとうございました。